はいどうも、なおちんです。さあ今日もオクトパストラベラー2やっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは行きましょう。さあ今日は検証をやっていきたいと思います。レベル1から経験値100倍のめちゃくちゃ美味しい敵を倒すとどこまでレベルが上がるのかやってみたいと思います。で、上げるキャラクターなんですけども、すいません、アグネアレベル3です。3だけども、1から3に上がるまでって、経験値5ぐらいしか必要ないです。なので、1も3も変わりません。全く変わらない。1の状態と思ってください。どれぐらい上がるんだろう。俺、ちょっと予想します。多分、60。多分60ぐらいまでは、一発で上がるんじゃないかな。はい。では、やっていきましょう。問題は100倍がすぐ出てきてくれるかどうか。なかなか出ないよね。で、やられないようにしないといけない。まあまあやられても生き返らせればいいんだけども。オッケー。まあ攻撃を食らえばもちろん一発でやられます。なかなか出ない。ようやく出た、ようやく出た。30分かかったわ。でこれで生き返らせて、レベルを上げてみるんだな。やめてくれ。やめてくれ。ちょっと待って、復活ね。OK、 これで倒せますね。さあどれぐらい上がるんでしょうか。戦いは本業じゃ。おお、70だった。俺の想像より上がったな。70です。レベル1からめちゃくちゃ経験値が美味しいやつを100倍で倒すと1から70まで上がります。一発でレベル70、すげえな。すげえな。はい、今日の検証結果はこんな感じでした。ということでまたやっていきます。チェックもよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。